全に上下関係にある。おいルフィ君、お前さんもう限界じゃ。エースのビブルカード。海賊王ゴールド・ロジャー、革命家ドラゴン、この二人の息子たちが義兄弟とは恐れ入ったわい。貴様らの血筋はすでに大罪だ。誰を取り逃がそうが貴様ら兄弟だけは絶対に逃がさん。よう見ちょれ。待て。これは確かにビブルカード。でもまだ言ってなかったけど、この紙は持ち主の生命力も掲示するのよ。これあんたの大事な人でしょ。あ、俺のお兄ちゃんだ。そいつを持ってろ。ずっとだ。その紙切れが俺とお前をまた引き合わせる。